今日はですね8月19日原発ゼロまであと27日と迫ってきました。大井原発3、4号機が止まる9月15日ですけれども、福井県でずっと脱原発の活動を続けてらっしゃる中島哲苑ご住職と今日東京でお会いしております。福井の皆様の気持ちをぜひ聞かせていただきたいなと思います。福井では9月の15日に、中央公園で集まりがあるそうです。この集会に込められた皆さんの思いっていうのをぜひ聞かせてください。はい、このチラシはまだ最終的なものではないんですけれども、8月22日に最終的な確認をして全国発信します。このチラシの通り、もう原発動かすな福井集会、そして原発か再稼働を許すなさよなら原発、この思いを県下各地から全国からもこの思いで福井へ結集しましょうということで呼びかける予定です。残念ながら皆さんの大変な国民的な反対運動もあったんですけれども、大井3、4号の再稼働を許してしまいました。今度こそ、大井をはじめ若狭のいかなる原発も、それから全国各地のただの一基の原発も再稼働を許すまいという決意を全国の皆さんと共にしたいと思っていますね。残念ながら参議院選挙で衆議院選挙に続いて、原発の再稼働存続延命を目論む人たちが多数を占めるということになってしまいましたけれども、でも現政権や国会多数派がねじれを解消したと称してますけれども、ことを原発再稼働や憲法改悪に反対する国民の潜在的な世論というのはむしろ多数派を占めているわけですね。それを本物の形に表していきたいということを、あなた方の国会多数派や現政権の原発に対する意思と国民とは全く相反してるんですよということを、この集会やパレードデモだけじゃなくて、ありとあらゆる可能な運動形態でもってですね、迫っていきたいなということを願ってまして、それの、原発大井原発が止まる9月15日をその出発点にしたいという思いでいるわけです。本当にありがとうございます。はい、大井原発が再稼働させられる直前の、はい、時も、再稼働阻止ということで中島哲苑ご住職がハンストをずっと福井県庁でしてくださって、はい、でその思いに感銘した皆さんが全国の方々が首相官邸前でもハンストをずっと続けるっていうことがありましたけれども、いつもその原発いらないっていう運動の真ん中にというとあれですけれども、皆さんの精神的支柱というか、いつも哲苑さんが頑張ってくれてるからという、なんかそういうその扇の真ん中っていう感じがして尊敬させていただいています。で私たち関西でも、関電前の本社にもう絶対再稼働しないでっていう思いで仲間と集まって9月15日集まろうと思っています。全国でそういう思いが結集して、再稼働を阻止できて、このゼロをずっとゼロにということを体現していきたいと思います。なんだかんだ言って自民党が台頭してると言っても今たったの2機しか動いてないっていうことが、これはやはり国民の世論と運動の、成果でもあると思います。もちろん福島の過酷なね、福島の人たちの犠牲もあってということはありますが、同時に福島の人たちの犠牲も教育
支部をはじめ全国各地で原発再稼働に反対する、ね、世論と運動の成果の一つとして一時期全原発を停止させるところまで追い込んだだと思いますし、はい、それを今度はより確かなものに、ね、はい、していきたいと思いますね。はい、わかりました、ありがとうございます。全国の皆さんも頑張りましょうというわけで本当に遅くまでお付き合いいただいてありがとうございます。ではありがとうございました。本当に民の力ですよね、ね、まあ犠牲になった人たちをね神様の犠牲にしたのは申し訳ないんだけどそうそう、今ちょっと言い急いでたことでね、あ、ぜひまだ回ってますので、さっき現時点での現政府と国会多数派と国民とのねじれの話をしましたが、はい、1970年代にオバマ市民自体は当時7基の原発がオバマの周辺部で計画建設中でした、はい、それからオバマ市長も当時のオバマ市長もオバマ市議会の26名のうち21名の多数派もオバマ原発、関西電力のオバマ原発誘致が目論まれていたんですね。でそういう中でいわば当時オバマ市民は紙面疎化している状況の中で、はい、もしオバマ市民が声を上げ運動を起こさなければ関西電力のオバマ原発4基が現在の15基の原発にさらに加わっていた可能性があるわけですけど、それに対してオバマ市民は声を上げ立ち上がって、まあ、途中の運動は省略しますけれども、はい、結果としては有権者2万4000人のうち1万3000人の請願署名を集めることによってね、1万3000人の請願書を集めて2万4000人のうち有権者ね、じゃあ1万3000人余り過半数の署名を集めることによって議会と市長に迫って、はい、それでもなおかつ議会の多数派はその請願を不採択にしましたけれども、誘致派だった市長さんがこれだけ市民の反対がある以上オバマは誘致を断念するという宣言をしてくれて、オバマは食い止めてきたんですね。これはね、でもオバマだけそうだったんじゃなくて、1970年代から80年代にかけて市町村レベルでは30地点近くで原発そのものや再処理工場そのものを住民運動によってストップしてきてるんです。そういう歴史っていうものを今一度全国各地の皆さんに認識を新たにしてほしいと思ってるんですけど、ね、だからそれから40年後の今日、福島のある過酷な犠牲があって、そして使用済み燃料を含めどんなに私たちは巨大な負の遺産を子孫に残そうとしてるか、それどころか我々の世代自体が子供たち含めてとてつもない第2、第3の福島を被る、被害を被る危機に直面している以上ね、もう一気たりとも再稼働を許しちゃいけないっていうことをね、これまで原発のおいしい部分だけ享受してきた大都市圏の皆さんを含め、国民、一般国民も含めてね、現地住民もろともに、再稼働危機も許すまいという共通の目的目標のもとにね、共に手を取り合うべきだと、そういう共同目的をのもとにありとあらゆる多種多様な個人、小グループ、大きな団体組織含めてね、一致団結して共同、協力の協と働くという、共同目的のもとに共同している、そういう国民的な大運動を今や起こしていかなければいけない時期と状況に私たちは直面しているんじゃないかと、そういう意味で先ほどお話しした再稼働を許すまいという、全国各地でこれからその集会パレードも行われていくと思うんですけども、
まあ、その先駆けとなった呼びかけを、まあ、再稼働を許してしまった私たち地元の大井原発が止まる時にね、まずは福井からそれを呼びかけていかなければいけないかなと思っている次第です。わかりました。ぜひ皆さん全国から福井に集まって、声を届けましょう。よろしくお願いします。ありがとうございます。国会のスケジュールによっては太郎さんも行くみたいなことを言ってましたよね。